びっくりしてるの。これあのそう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 、木上にみんなあげたらもっと面白くなる。そうなの。見てる、うん、絵がもう見てる。ナズちゃん、シーシーちゃんも出る。サントリーニ島を歩き回ります。弁護士さんも仕事、猫は散歩、島ならではの関係です。午前10時、人と猫がすれ違う微妙な時間帯。出てきた、ナズちゃん。ナズちゃんが向かうのはホテルやペンションが多いエリア。あ、ベガも出てきた。猫の映画鑑賞。午前10時はその客が朝食を終えてホテルから出かける時刻。そこに残された餌を狙って行動開始。ナイスとナイスとあいつナイスと。ちょっと前から撮りたいけどね、前に行くとやめる可能性があるよね。興奮してまいりました。あ、電話だ電話だ。この子なんでここで寝てるんだろううん、何よ。じいちゃんの入れて置いとけばいいんだ。いや、そう言ったんだけど使えるといいけど上を押さえる。あの電話してあげて。なんかエリさんのためというより猫のためみたいな。いや、なんか見てる方が面白い。
すごいね。みんなまぶりついてます。一生懸命お手入れ。すごい真剣だね。でも人が少なくって、あ、だからいいのか。Yes. でも冬は人が少ないでしょ。猫にとっては餌が見つけにくい。Mm-hmm.